どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。天保のかまぼこライダーの再臨とは言われていないさやです。天保って年号の話してる、もしかして。そうです、1830年頃です。あ、そんなんでしたっけ。水野忠邦天保ビームと覚えましょう、受験生の皆さん。あ、ダメだ、全然知らん。もう大塩平八郎に流されてしまいダメだ、頭が全く日本史についていけなかったよ。フリーズしてしまった。はあ、これだから文系は。え、文系？文系ダメじゃね、それ分かんなかった。なお、俺も文系である。ということで、今回やっていく企画はこちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。せーの、バランスを誤ったフラミンゴ。どういうことよ、困っちゃってんじゃん。今回ですね、こちらです。もう最上に入っちゃったんだ、もう。もはや。え、画風が。炭治郎はダブルピースなんかしないのよ。ということで、もうね、お分かりでしょう。衝撃よ、これは。鬼滅の刃。みんな大好き。はい、もうね、何度も何度も皆さん見てると思います。はい。2期最高でしたね。最高でした。やばかったね。11話の作がやばすぎてさ、何回も見たね。いや、もう見ちゃったね。いや、もう本当に、もう今回、企画というわけでもないんですが、はい。今回の動画はこちらです。リド。鬼滅の刃の公式ミュージックビデオに出演させていただきました。ガシャーン。やば。ね。まあ、何言ってるか分かんないと思うんですけど、はい、主演者さんの方から企画をいただきまして、うん、まあ、卒業だったり入学だったり入社だったり、そうですね、まあ、とにかく年度が切り替わるというかね、何か新しく始まりの季節と言いますか、まあ、皆さんにこうお祝いの気持ちを込めたね、ビデオを作りたいということで、今回ですね、はい、ガラスを飛ばしていただきまして、電霊ガラスじゃないです。あー、主演者MV作りたいみたいな。いただきまして、まあまあそんな感じでいただきまして、ちゃんと伝えてほしいわ、令和だから。とね、伝令をいただきましたわけですよ、はい、今回、はい、卒業入学シーズンといえば、うん、学校、学校、学校といえば、うん、黒板、その黒板にこう、うん、がっつり鬼滅跡を書かせていただけることになりました、公式で。やばっ。ただね、うん、黒板アートね、うん、やったことないんですよ。黒板に書くっていうのはね、この動画でやってたんですけど、はい、あれも本当に授業中の間に落書きした人たちなのよ、あれ。いや、そうね、ゲームしながら書くっていう感じだからね。そうそうそう、お絵かきゲームみたいな感じでやってただけなので、うんうん、実はがっつり黒板に、うん、もう一つドドンと書くぜっていうのはやったことなくて、はい、まあ、そんな中、ミュージックビデオ企画に夏目さんち出演させていただくということで、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。今回ね、だからそれでお話をいただいて、はい、まあ、ちょっとどうするか非常に迷ったんですけども、うん、前回ジャンプチャンネルに出演させていただいた時は、はい、鬼滅の刃塗り絵帳、こちらの企画でしたね。そうですね、はい、4本動画が上がっているんですけども、はい、今回はもう塗り絵じゃなくて、もう描いちゃう、もう描いちゃう、描かせてもらえると。そんなことある？よくわかんないですね、人生。おばないさんが料理チャンネル始めるぐらいそんなことある？みたいな。鬼滅のキャラがさ、YouTube チャンネル始めたらさ、誰が何やると思う？義勇さんの美容チャンネル。見た！え、それ後ろであれでしょ？胡蝶さんにバカにされてるんでしょ？ずっと。見た。富岡さん、ピントがずれてますよって言われる。ずっとこうやってやってる。ずっとね。そう。スキンケアを始めてみようと思う。一本目でしょ。でごめんなさい、前置きがすごい長くなったんですが、今回は撮影場所もですね、はい、学校なんですよ。もう元々小学校だったところがまるっと撮影に使えるようなスタジオになってるみたいで、はい、小学校に入るのが18年ぶりのアラサーでも大丈夫そうですか。ちょっと厳しいところあるんですけど、今回の企画をいただいた時に服装の話がスタッフさんからあって、あ、はい、服装どうしましょうかみたいな話になってて、うん、まあ、でもあんまりこう目立つような服は良くないぞと、うん、あくまでもやっぱり主役はこう黒板アートを見せたいっていう企画だから、うんうん、はい、持ち前の半々羽織で行きたかったんですけど、ね、目立つな。それは例えば制服ってどうですかって言われた瞬間にってなっちゃって、うん、心のサイレンがすごい鳴ったよね。放送事故になると、それはちょっときついっすつって、あ、前半分さ、うん、カットしてくれなきゃいけないもんね。どういうことよ。後ろ姿だけだったら学生のふりできる。まあ確かに、そう、どうかな、うん、後ろ姿から出ちゃうよ。出ちゃう、うん、カレーはよし。あれ、ちょ、そういう意味だったんだ。お待ちどすん。
はい。まあ、なので今回は別にね、学生服ではなくなったんですけども、撮影のこう、舞台裏的な形で、はい、作画してるシーンももちろん見せますし、うん、作画の直前もちょっとお見せしたいなと、はい、思います。そして、完成したミュージックビデオも、ジャンプチャンネルでも公開されますので、はい。はい。こちらの動画最後まで見ていただいたら、そのまま見れるように設定しますので。それでは、この後は、うろこ滝左近次チャンネル、どうぞお楽しみください。何が始まるんですか？プレミア公開楽しみだね。嘘、プレミア公開されるんだ。さすがにうちの動画見てる場合じゃない。見に行きたくなっちゃう。どうしちゃったの？目回っちゃった。今から打ち合わせです。打ち合わせ、打ち合わせ。何その楽しそうな打ち合わせ前。ちょっとあの動いてないと緊張しちゃって。え、これあれだ、体操服かけるとこだ。あの個人、個人情報、個人情報が、イニシエの個人情報が残ってる。お願いします。お願いします。はい、あ、はい。これは懐かしい。やば、こっちに教科書置いて、こっちにノート置いて、ここの間でこう落書きするみたいな。みんなやってたよね。やってた。こうやってるやつ絶対バレるんだよね。そう、どうせ見えない。こんなんいらないからね、うん、勉強してたら絶対。学校のテーブルでこうやってパソコンみんなで見てるとデスゲーム始まるみたいな。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、やりますか。お願いします。お願いします。お願いします。あのお腹空いたりとか、はい、飲み物飲みたりとか、自然に。はい、ありがとうございます。何でもおっしゃってください。今回舞台裏なんで、いつもみたいな感じじゃないですよ。バミリー、バミリーしてますから。これバミリーじゃない？意味あんまり分かってないの言わないで、ここに入るなっていうことですね。出る。線引かれて出れなくなるのはあやかしの類だから。そう、川は境界線だって聞いたからな。なんでね、呪術回戦の話すんの。これ試し書きしたらいいんだよ、これ色。うん、鬼滅ごっことかじゃないの。多分今の子たちみんなそれで学校で怒られてると思うから。あ、本当？みんな呼吸で怒られてるから。こんな大人になっちゃダメだ。分かったね。あ、はい、はい、あ、出さない方が良かったですか、むしろ。一回しまいますか。あ、大丈夫です。なんかこう、あの、話し合っているラブみたいな雰囲気をちょっと取らせていただいて、はいはい、最初の一手という、ちょっと2カットだけ。はい。おふざけはここまでだ。そう、そのシーンすらこっちで取られてるから。何秒かちょっと回ってるんで、はい、やっていただいて大丈夫です。あまり自由に過ぎないでね、先生。はい、OK です。でもこれは舞台裏といって映ってる時に、このかっこいいシーンはこんな感じのこと喋ってたんだって思われてさ。コラゲンさん見て素敵よ。え、これ見てもさ、すごいね。めちゃめちゃ綺麗だね、これ。ほんとだー。犬みたい。音声入んないこといいことに。ほらご覧ください。こちら、スイス産の岩塩でございます。こんなに選びながら笑うことない、ね。うん。はい、OK です。ありがとうございます。ありがとうございます。OK だったみたいです。うん、よう、ここまで適当なこと出たなって思ったもん、私も。回し。ゴトゴト。演出用の1投目ですよ、皆さん。ちっちゃちっちゃちっちゃ。まあでも寄りだから大丈夫、うん、暇してる、すごい。はい、 OK です、ありがとうございます。はい、そしたらこの1回消していたので、はい、お水飲みたいな。ちょっとお水だけちょっと近くに置かせてもらおう。100万パワー。不安になってきちゃった。あ、どうしよう、痛くなってきた。プレッシャーに弱い、弱すぎる。もう無理だよ、できないよ、ダメだよ。なんでちょっと善逸みたいな。では、どうぞ。はい、はい、書きます。書きます。てってれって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 、制限時間あるせいでしょうよ。おお、すごい、細くしてる。いや、鉛筆みたいになってる。もうみんなに聞いてほしいことが一つある。何？俺はあと4日で20代が終わる。やめてよ。こんな、なんか楽しいことさせていただいてる中、やめて。その20代も卒業します。いいよ、そのそういうテーマじゃないのよ。これはあの、いろんな方々への今回、仰がないでよ、書いてよ。今回すごくあの、後藤家先生風に書かせていただこうかなと思ってるので、うん、はい、ラフもすごいね、頑張ってあの、準備してきました。そうなんですよ、後藤家先生っぽくできますようにという、うん、あの、祈りを込めて。
はい、ということで今洗顔のところまでっていうか今からここを塗ってまた潰していくのでできー黒板アートすらほぼ初めてなのに。いやそうよ、なんでお前ら呼ばれてそのジャンプチャンネル行っちゃったっていう感じなんですけど、はわ、うん、今でもすごい楽しく描けそうな感じになったので、ね、うん、いや、そう、いいものになりそうですよ、まあ、ということで今からこちらのご飯を食べた後に、ご飯を食べた後に、はい、洗顔からね、はい、ここからもうどんどん色をつけていこうかなと思います。そうよ、もうね途中でもう踊ったりする余裕なんかないわよ。ほんと、うん、今のうち踊っといた方がいい。 OK、 てんてんてん、これ大好き。なんでそのさ、このラジオ体操なんでそこの動きしかしないの。それそれでは後半も頑張っていこうと思います。ラジオ体操頑張るみたいになっちゃったご飯食べてきました。はい、まあもう今からもう早速ここをゴリゴリと塗っていこうと。あの制限時間で言うと今もうすぐ2時になるんだけど、あと5時間ぐらいしかない。こいつが武者ぶりってやつかワクワクしちゃうぜ。はい、でもう早速塗りましょう。いやもう今日のためにと思ってさ、源、はい、さんとどんな鬼滅の話しようかなと思って用意してきたんだけどさ、ご飯食べたら忘れちゃった。もうクソじゃんペン塗るの我慢できなかった、うん、ああ、俺は長男だけど我慢できなかった、うん、俺は長男だけど我慢できない。ダメそう、偉くダメそう、ダメそう、割とダメそう、その歌がねどうしたってなんで急に元気になってた。分かんない、先生みたいだよね、片手に教科書持って。うん、間違いない、教科書だよ。あのバイブル持ってんもんじゃあみんな教科書30ページ開いて、ここの炭治郎が一体なんてセリフ言ったのか、はい鈴木とか言ってさあということで最後まで一気にというかもうめちゃめちゃ焦ってます。もう大慌てよ、もう大慌て。なぜここからがタイムラプスかっていうと、もうずっとね、はい、焦りすぎてほぼ喋ってないからもうそんな余裕ないね、必死。横ではね、そう横ではジャンプの人がもうね、ジャンプチャンネルスタッフさんが、それはもうもちろん MV 用の映像を撮ってる中、はい、いやもうね、さやさんの左側を見てほしいんだけど、はい、徐々に日が暮れてるのを見てほしい。徐々に暗くなってんだよ。そうそう、本当に途中から照明新しく追加してくれたりしてたけどね。そうそう、いや難しかった。難しい調整、うん、ね、黒板アート本当に難しかった、うん、なかなかね。そうなの、後ろに色が乗らないのよ、ね、うん、そうなの、うん、この状態のゆずこめっちゃ怖。そう、ちょっと怖いんだよあの結構頑張ったね、色が全然入らないね。うん、あとね、ちょっとさやと僕の筆圧だと、そう、さやの、うん、僕が結構ねゴリッと無理やり粉を乗せるみたいな、あ、そうそう、やり方してて、さやさんがその後をねぼかすっていう感じだったんだけど、そう、だからもうさやがね乗らないっていうから、僕も途中からねずこバトンタッチして塗ってます、はい、協力プレイですね、はい、この時焦りすぎてね、うん、あの小さい脚立めちゃめちゃ昇降運動してるんだけど私降りて登ってみたいな。確かに、はい、なんかちょこちょこ動いてるね。さやさんにしてあるまじき運動量なんだけど、やばいよね、この後もう筋肉痛必死ですよこれ。いやもうね終わった後膝ガクガクよ、はい、いやでもこの馬抜けな我々が MV でかっこよくなるんですか、果たして、はい、もう緊張しすぎて凪11の方出ちゃった。はい、ということで終わりました。終わった、お疲れ様です。いやもうやばいよ、やばいよ、やばいよ、あともう撤収あと10分前あと2分で消すからねこれ、はい、ということでこちら頑張った、鬼滅の刃黒板アート頑張りました。ちょっとまだあと12時間ぐらい描きたいところなんです。あと34時間描きたかった。こんなちゃんとした場所で鬼滅のイラストを描かせていただけるなんて、ね、いやどうも本当に、はい、ありがとうございました。それ多いことでございます。また2期見返したくなってきましたね。でも見たいよめっちゃ。でもちょっと待って、膝の皿がめっちゃ笑ってるあのね結構って体勢がきつかった。もう8時間立ちっぱだったんで。こちらミュージックビデオになったものが、はい、ジャンプチャンネルの方に上がってますので、皆さん多分この辺に出てるのでここからクリックしてもぜひ見に行ってください。はい、この諸行無常のイラストが永遠に残るのはここそこだけです。そうなんですよ、ジャンプチャンネルだけなので今から消すから皆さんぜひご覧ください。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you.